おかえりなさい。ママちゃん。よいしょ。ママちゃん。帰りなさい。まっちゃん。ここすごいな。やってみる。いやー、なんか見てるだけで寒い。今日は一段と寒い。真冬に寒くないの？待ってどうした？だって3歳と2日のラテどうした？寝てんのよここで。
フェラテ。ベッドで寝なさいって。72回ちょいってする。どうしましたか、山ちゃん。勢いよく出てった割にはご飯食べてた。今日もお疲れね。寝にしようもう遅いからね。